シグマ？なぜここに？怪我は大丈夫なのか？ええ、この程度のかすり傷、どうってことありません。そうか。素晴らしいマシンですね。レムビリトン製の最新モデルですか。買おうか悩んだ時期が私にもありました。すまない、私は今急いで。あなたに指名手配が出されています。人目につかず出ていくにはここしかなくてな。お前も私を止めるのか？決まっているでしょ。これ以上危険な